とかハート型とかね。よかった、今日写真撮ってたら。トマトソースのピザが来ましたね。はい、じゃあミルク、はい、どうぞ食べてください。いただきます。普通のチーズとカマンベールと、うん、ちょっと食べ比べてみる、うん、どうぞ食べて。食べるよ。あん、いちごと生ハム、こちらが丸ごとトマトです。おはようございます、アストロタガー改造機の細です。今日は東広島市の福富町に遊びに行きたいと思います。お母さんテンション低いもうなんか疲れてるね。今日は、はい、奥さんが午前中職場の関係苗植えをしなきゃいけなかったらしくて、ひまわりのね、ひまわり植えたん。あ、ないよね。そうなんだ。そう、でそれ終わってから今日は日曜日からの出発になります。はい、はい、では行くよ。大丈夫？もうダメ。今日めっちゃ暑いし。じゃあ行くよ。はい。はい。で出発します。はい。福富町ってなんか縁起のいい名前じゃない？そうね。福がありそうだね。うん。本当かね。入っていいのかな。お疲れ様でした。会員限定カフェ利用の方はどうぞって書いてあるな。うん、え、駐車場は、あ、なんかマスク行ってなんか矢印がある。あ、うん、ここでいいかな。うん、はい、じゃあ行ってみましょう。はい、はい。はい、ありがとうございます。あ、なんか木の感じがいいね、すごい。迷うよね。ほら、ここワンちゃん用のメニューある。あ、ワンちゃんのメニューがあるんだね、うん、すごいね。ほら、こことか、うん、こことか、誘導用のほら、来たね、うん、これがへそ丼。うん、真ん中に卵乗ってるから、うん、らしいよ。野菜も豊富だね。うん、星型になってる。うん、はい、で、はい、星型とかハート型とかね、型で作られるんですね。農家さんがあるので近くに、できたらいただくんですよ。よかった、今日写真撮っていただきました。でも毎回星が出るとも限らないんじゃない。そうなんだ。その日によって違うんだね。ハートの日のもあるんかな。うん、ねえ、かわいい。トマトソースのピザが来ましたね。はい、はい、いただきましょう。はい、こちら貸して。うわ、チーズが、うん、ごめん、チーズがいっぱい落ちた。とろとろだね。うわ、すごい。はい、父さんもいただくよ。うん、チーズおいしそう。うん、トマトソース美味しい。程よい酸味があって、うん、美味しい。これ割っちゃうよ。いい、うん、そんな感じ。美味しそう。うん、アボカドと、うん、マグロと、うん、エビと、うん、豊富だね。うん、すごい野菜たっぷり。ふふ、肉がさっぱりしてる。うん、ヘルシー。うん、うん、野菜がこうたっぷり取れる。うん、あ、美味しい。あ、星型のキュウリもらうよ。うん、豚も食べたよ。はい、ごちそうさまでした。食べましたか。うん、食べた。お腹いっぱいになった。お腹いっぱいになった。美味しかったね。カフェポンジーハウスさん寄らせていただきました。ドッグランがめっちゃ広いね。はい、じゃあ次行きましょう。はい、なんとか入れたね。あそこかね。あ、ここだね。オープンって書いてあるわ。本当だ。こっちの方が良かった。ここだね。じゃあ行ってみよう。はい、本日16時までということで営業時間内には間に合ったのですが、
かき氷は名前を書いて待たないといけないみたいで、5組で約1時間待ちらしく、この日のかき氷は終わってました。ちょっと来るのが遅かったみたいで残念だったね、うん、で、甘夏プリンとずんだ大福買いました、うん、はい、後でいただきたいと思います。午前中に来ないとダメだね、多分ね。よっしゃ、じゃあ行ってみますか。何、ウサギさんが外に出ていますが、自分の家に帰るので5万円を消しますが、そのままお願いします。家に帰る。ここだね、うん、ソフトクリーム食べる。ブラウンスイス乳で作ったソフトクリームあるよ。ダブルが450円、シングルが350円。うん、ミルク。じゃあミルク、はい。大丈夫？大丈夫じゃない。めっちゃ垂れてるじゃん。もうありがとう。いい？うん、これ買ったのよ。いつの間に？これポータブル電源。これに挿したら、うん、イヤホン使えるの。あれなんだろうね。こうしたら、あ、後ろ開けてくるな。あ、室外機。ん？室外機？室外機のとこ開けてくる。うん。開けないと使えないんだよね。うん。めっちゃ涼しい。出てきた？出てきた。うん。わあ、やっぱりエアコンだ。うん。うん。ちょっと溶けちゃったけど、こっちが。うん、ミルク、うん、抹茶、うん、これ多分こっちがバニラ、うんうん、こっちがミルク、うん、そうそう。じゃあどうぞ食べてください。いただきます。はい、いただけでも溶けちゃうね。エアコンのもんじゃない。ほんまよ、涼しい。いただきます。はい、ミルクすごい美味しい。ほんまに、うん、一口がでかいあ、抹茶も、はい、美味しい。はい、じゃあ、トムさんもいただきます。うん、ああ、ね、本当だ、美味しい。うんうん、なんかこう自家製って感じする。生クリーム食べてるみたい。うん、美味しいこれ。うん、あ、来てよかった。これカップだったからまだいいけど、うん、こんなトロトロじゃん。うんうん、これコーンだったらえらいことになる。私の手はどうなってたか。水道があってよかったね。うん。こっからはチーズケーキは、うん、チーズケーキって書いてあるでしょ。ちょっと入ってみようか。はい。人気ナンバーワンを2つにしてもらって、もう2つと、はい、それからカマンベールの方1つと、はい、それから抹茶の方1つ。抹茶は1つ。向こうにヤギさんもいるよ。ちょっと行ってみる？ヤギさん向こうにもおるよ。はい、ということで帰りますかね。上野原牧場さんでした。5時にチェックインの予約してるんで、まあそろそろ行かんじゃない。冷蔵庫入れとくよ。はい、お願い。冷蔵庫いっぱいなんですけど。いっぱい買ったからね。RV パーク湖畔の里福富さんにチェックインしました。 RV パーク湖畔の里福富さんにつきましては、動画下の説明欄より別の動画をご覧ください。うん、開けます。まあいいや。どれかわかる。そうそうそう。屋、うん、上の方ね。上の腹こっちだね。ちゃんと保冷剤も入れてくれてんだね。うん、そうそう。これ母さん買った抹茶。うん。
これがカマンベールで、これが一番人気のチーズ、うん、普通のチーズとカマンベールとちょっと食べ比べてみる、うん、そうだな。じゃあどうぞ食べ比べてください、うん、どうぞ普通に。うん、あ、ふわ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 、うん、あ、おいしい。あ、カマンベールの方がちょっと濃厚。カマンベールの方がお父さん好きか。あ、なんか普通のチーズの方がチーズケーキなんか。チーズケーキなんじゃけどいや、あるだ、あの三角の一般的なチーズケーキの味ってこと。あ、そうそうそう、そうそう。じゃあ今日はこの辺で寝ますか。はい、はい。じゃあこれからゴミと鍵、はい、鍵、はい、返しに行きますね。はい、ゴミは返しに違うね、うん、ゴミをゴミを処分させてもらって鍵を返しに行きます、うん、はい、はい。いろいろあるから迷うよね。母さんは何がいいの？私は期間限定の、うん、瀬戸内レモンヨーグルトと、うん、夏味ソルベ。父さんも夏味のソルベっていうのが気になるね。これ高級高級感覚、高級いうのと期間限定、うん、黄色いのが夏味のソルベ。すいません、ありがとうございます。スプーン2個もらってくれる？うん、はい、どうぞ食べて。食べるよ。何？レモンの方からいきます。レモンヨーグルト？うん、うん、あ、美味しい。そんなに酸っぱくなくてあっさりしてるわ。ヨーグルト感が強い。うん、そうだね。ちょっとそっちのあの夏味のソルベ、うん、あー、どう？みかん。あ、でもその感想何？うん、うん、美味しい。あ、本当だ。どう？あ、みかん美味しい。みかんじゃないか。うん、でもみかんだね。こっちももらっていい？いいよ。食べてみ、そんな酸っぱくない。あ、本当だ。あ、ヨーグルトが強いね、結構。でしょ？レモンより。あ、最後にレモン来た。レモンの香りが後で来る。あ、美味しい美味しい。はい。道の駅湖畔の里、福富さん。ちょっと見てきました、はい、パンもあるし、うん、ジェラートもあるし、うん、食事もできるね、うん、ちょっとジェラート食べてしまいましたからお腹がちょっといっぱいなので、うん、昼がちょっとどうかわかんないですけど、はい、はい、その横に地元の野菜売ってるとこがあって、はい、朝の取れたてのスイートコーン、うん、それからナスが安かったんだよね。1本50円、そうそう、これナス買って帰ります。はい、はい。シャシャガーデンさんに来ました。なんかすごいおしゃれだね、建物が、うん、今日は残念ながら雨ですけど、ちょっと外のパラソルの下に来てみました。ちょっと椅子が濡れてるところもあるんだけど、ここだけは大丈夫みたいね、うん。で、こちらがメニューね。うん、どうなんだね、これ。サンスクリット語で、シャシャは月ウサギなんだって。ああ、うん、それでウサギの置物があったの、そのせいか。なるほどね。そんなに食べれんよね、多分ね。サラダとスープとドリンクがついてるんだって。パスタセット？うん、パスタセットとか、ドリアセットとか。ドリアセット。そんなにお腹空いてないんだけどね。あ、限定メニューを見つけました。ああ、単品もあるわ。うん、あるある。丸ごとトマトのパスタ1000円ちょうだい。ちごと生ハム、え、なんじゃこりゃ。と生ハムのバジルソースパスタがいいな。ちょっとちょうだいちょっとちょうだい。うわ、デザートもめっちゃ美味しそうだ。どうぞシェアするの。じゃあいただきましょう。こちらがいちごと生ハム、うん、でこちらが丸ごとトマトです。いただきます。じゃあいただきます、はい。これはトマトのペースト、うんうん、あ、細麺だ、こっちもだろうね、
うん、私さっき食べるよ。うんうん、チーズね、トマト麺しっかりしてるね。うん、うん、どう、甘いの、どうなの。さっぱりしてる。さっぱりな、なんかいちごが入ってあって、やっぱクリームじゃん、ソースが。うん、でいちごが入ったことでなんかこうさっぱり感じが。へえ、ハムも、ハムも、ハム食べてない。ハムだとちょっと塩気が、うん、あー、そうか。どう、なんか甘ハム、生ハムが美味しい。生ハムが美味しい単純に塩気が、あー、生ハムの塩気がちょうどいい。うん、ちょっといい、食べて、うん、ちょっと一緒だけじゃあ、いちごとクリームのパスタ、これいちごがめっちゃ気になるんだけど、うん、うん、いちごそんなに主張しないんだね。そうなの、まあ、さっぱりはするけど、うん、そんなにいちごが強いわけじゃないんだ。後からバーってくるよ。へえ、ちょっと生ハムください、うん、生ハム美味しいよ。生でもいいかん、生ハムだけ生ハムだけ行こうかと思った、なんか怒られそうなのがやめた食べてよ、パスタもじゃろ、うん、うん、美味しいでしょ。生ハムの塩気もいいね。ね、ちょうどいいでしょ。うん、辛くもないし、うん、なんかこうさっぱり感があるよ。美味しいこれ、うん、チーズでもこれ季節限定だから過ぎたら多分食べれない。季節限定には弱いんだよな。限定って弱いよね、うん、ああ、夏以上食べた。やっぱ夏のパスタだから、うん、夏とトマト、うん、夏うまいな。で、美味しいでしょ。うん、いちご、ナスがちょっとさっぱりになる。そのとこ、わ、本当に1個入ってるもう一口ちょうだい。いいよ、何口でも。ナス1個いってもいいよ、うん、トマト半分あるし、トマト食べる。トマト、ここトマト半分ある、うん、あ、トマトうまい。ちょっとね、こっちのトマトとちょっと味が違う。甘いやろう。トマトソースとまた別じゃろう。なんかフルーツみたいな、うん、その丸ごとのやつとかでしょう。うん、味変わって美味しい。めっちゃ美味しい。食べましたね。はい、ちょっとね、向こうになんか見えるよ、テーブルが。あ、本当だ。ちょっと探検しに行ってみようよ。わかんないけど、ほらほら、ここに小道があるよ、ほら、ほら、あ、テントあるよ、向こうに。あ、ここすごいおしゃれじゃない。ここ良かったんじゃない。あ、濡れてるか。雨降ってない時はいいかもしれないけど、うん、ちょっと濡れてるわ、ここ。だけどここいいよ。あ、見て、テントあるいや、何これ、これブランコみたいな椅子、こうキャンプ用の椅子もある。かわいいテント。ここにも椅子あるよ。おしゃれ。ここハンモックある。ここでも食べれるんじゃない。うん、雨降ってないとね。ねえ、すごいおしゃれ。本当だね。うん、すごくいいね、ここわ、冷たい探検、探検、うん、なんかあの、この先行ったらトトロに出会うんじゃない電気もあるから、ほら、なんかこの先行ったらトトロ出て、出会いそうな感じ。トトロじゃないだろトトロじゃなくて、なんか動物に出会いそうだ。はい、シャシャガーデンさんで
パスタいただきました。はい。美味しかったね。美味しかった。丸ごとトマトのパスタっていうのも、うん、あのトマトは砂糖とか白ワインとかで漬け込んでるらしくて、うん、甘くてね、うん、またソースと味が変わって美味しかった。美味しかった。ただ、今回紹介したメニューはもう今週いっぱいぐらいで、うん、来週には冷鮮パスタに変わるかもしれないってことでした。うん、また天気がいい時にまた来たよね。うん。お店の人もいい感じの人だったね。うん。すごく人当たりのいい、うん、なんか優しそうな。うん。ぜひ皆さんを食べに来てください。今回の動画では東広島市の福富町のお店を何軒か回ってみました。はい。福山市からは1時間半ぐらいのところなので、うん、ちょうどいい距離かなと思います。はい。ぜひキャンピングカーレンタル福山でこのマッシュを借りて福富町にお越しいただくと嬉しいです。はい、はい、今回の動画は以上になります。いつもいいねとコメントありがとうございます。ありがとうございます。これからも頑張って動画配信していきますのでチャンネル登録お願いします。お願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。はい、じゃあ帰ります。はい、次はいつ来れるかね。そうだね。